長いのが入ってると嬉しかったんで、ちょっと長いのをね。こんにちは、きなこスペシャリストのせいこです。今日は久しぶりに郷土料理シリーズ、全国に散らばるその土地に根付いた美味しい味をご紹介していきたいと思います。私はきなこのスペシャリスト、今まで700種類以上きなこを食べていて、その可能性を探求しているものなんですが、きなこを使った郷土料理、郷土菓子っていうのは本当にたくさん全国にあるんですよね。その数10や20では足りないくらいたくさんあります。知らないのもたくさんあるんですが、今日ご紹介するのは比較的皆さんに知られているものだと思います。大分県のやせうま。大分の方々は日常的にこのやせうまを食べているそうなので、しかもお家でも簡単に作れるので一緒にやってみたいと思います。で、実は私はこのやせうまを3年前くらいに動画にしたことがあったんですが、あまりにもクオリティがひどいということで、もう一回作っていきたいと思います。リベンジやります。さあ、やせうまとは一体何でしょうか。やせうまは練った小麦粉を平たく伸ばして茹でたものにきな粉や砂糖をたっぷりまぶして食べるという美味しい昔ながらのおやつになります。そうしたその成り立ちなんですが、口で説明してもつまらないと思いますので、私1分間くらいで、インタビューをしようかと思います。大分県のやせさんという方に今時空を超えた中継がつながっているので聞いてみたいと思います。やせさん。今日は平安時代、ここは大分県の由布市の古野というところにおります。私はやせと申します。乳母という職業をやっております。乳母のやせと申します。よろしくお願いします。私は貴族に仕えておりまして、坊ちゃんの面倒を見るのが私のお仕事でございます。坊ちゃんの健康健やかに育ってほしい、それが一番の私の関心事でございますから、毎日毎日お寺にお参りに行こうと思いますので、今日も行ってまいりたいと思いますね。坊ちゃん行きますよ。今日も行くのいいよということで、お寺に行くんですが、おいやせ、お腹すいたよ。坊ちゃんまたお腹が空いたんですか。なんか馬ちょうだい。馬。ちなみに馬というのは赤ちゃん言葉で食べ物という意味なんですね。仕方ありませんね。馬あげるね。ててててということで、小麦粉を伸ばしてきな粉をまぶした何がしかをあげますよ。坊ちゃん名前がないのまだ。これ美味しいね。やせ美味しいね。美味しいでしょう。はい、馬あげる。やせもっと欲しい。やせ馬ちょうだい。やせ馬というところがやせ馬の成り立ちでございます。昔から来ました、平安から来ましたやせでございます。どうぞということでございます。さあ、難しいパートは終わりました。早速作っていきましょう。材料は基本的に小麦粉ときな粉さえあればできると思っちゃってください。そして小麦粉は強力粉にしてくださいね。薄力粉じゃなくて強力粉。これでね、生地のもちもち感が味わえます。塩と強力粉を混ぜてから熱湯を強力粉の中に入れて混ぜます。お湯を少しずつ入れて柔らかさを加減しますが、水っぽくもなくパサパサもしない大きなお団子を作るイメージです。生地にラップをして30分以上寝かせます。もしすぐ使わないということであれば、このまま冷凍保存もできます。生地を寝かせ終わったら、軽く打ち粉をした台に乗せて綿棒で生地を伸ばしていきます。厚さはだいたい5ミリくらい。ここの形は大して綺麗じゃなくても何でもいいです。私は四角をイメージするように伸ばしてみました。わかりますかね。5ミリくらいの厚さ。そうしたら2センチくらいの幅に切って、ちぎれないように伸ばしながら麺状にしていきます。この大きさもおそらく特に厳しい決まりはないんだと思います。これが郷土料理のいいところですよね。一口で食べられる長さにするのがいいのかもしれないし、長いのを作って楽しむのもいいですよね。大分のお店で食べた時も太さとか長さがまちまちだったんですよ。それもいいなと思ってて、機械で作ってないで手でね作ってるんだなっていうのを感じたし、あとはその家によって
うちの味っていうのがあると思うんですよね。大きさとか太さとか、そういうのもいいなと思って、温かみがあるなと思いますね。多い人数でたくさんの量を作ったら楽しいね私はそんな長いの嫌だとかね。私はね、大分行った時にやっぱたまにこう長いのが入ってると嬉しかったんで、ちょっと長いのをね混ぜさせたいと思います。沸騰した多めのお湯に麺を入れて5分茹でます。すぐに麺が浮いてきますが5分待ちましょう。お湯を切ったらたっぷりのきな粉をまぶします。この絡む瞬間が最高ですね。大分で食べた時はお砂糖はきな粉に混ざってなくてお皿に添えてあったので、今日はそのやり方にします。これは私の推測なんですが、砂糖は昔高級品だったからきな粉に混ぜて分からなくなるよりも添えることで存在があるよっていうふうに示していたんじゃないのかなっていうふうに思うんですよね。ちなみに大分流では白砂糖を使うんですが、うちには精製した砂糖と塩がないので天才糖を使いました。なのでちょっと色がついております。ご家庭によっては黒蜜をかけるところも今ではあるそうですね。砂糖をねまぶさないで添えるっていうのが大分流ね。やせいただきます。うまうまちょうだい、うまうま。あ、いい感じの長さ。これね楽しいんだよ。砂糖をつけて、もちもち、弾力すごい。小麦がうまいな。国産のにしてよかったな。大分では黒蜜かけたのは見なかったけど、お店では。でもいろいろ皆さんアレンジしてるみたいですよ。絶対美味しいよね。黒蜜入りは砂糖いらないわ。うまっ。皆さん大分行こう。行かなくてもお家で大分やろう。いかがでしたか？私はこの年齢のせいかわかんないんですが、こういう日本の古き良き味っていうのをなくしたくないなっていう思いに最近特に駆られるようになりまして、発信をどんどんしていこうと思っています。でね、こういう味って食べなければ、今の世代が食べなければなくなっていくじゃないですか。なんかそれってなんかすごく悲しいっていうか嫌なので、発信していきたいなと思います。で幸いなことにこういう YouTube とかいろんなツールが今あるので、ね、どんどん発信していきたいと思うし、私以外もこういう発信ね、例えば野生馬とか郷土料理のことたくさん発信されてる方いると思うんですけど、そういう人が何人いたっていいじゃないですか、ね、それでどんどん、ね、こういう味を盛り上げて、ね、もっと盛り上げていければいいなっていうふうに思っています。でもし皆さんが私きっと知らないだろうな、聖子さん知らないだろうな、この味面白いよみたいな昔ながらの、ね、地方の味っていうのを教えていただければもうすっごく嬉しいから、コメント欄にぜひ情報ください。作ってみるからねということで今日はこの辺にします。見てくださってありがとうございます。またね、バイバーイ。ありがとうございます。皆さんごめんなさい、私ともあろうものが本日のきな粉をご紹介するのを忘れました。すいません、いつもやってるんですけどごめんなさい。これがなかったら私はもう何者でもないただの料理番組の人になっちゃうからやり直し。今日のきな粉はこれです。じゃん、北川製粉所のきな粉。かわいいね、見えますか？このデザインめちゃめちゃかわいい大豆の絵が描いてある、とってもかわいいきな粉なんだけど、高知県のきな粉です。なんとこのきな粉、薪を使って炊いた大豆を使ったきな粉だそうです。本当に薪で炊いてるっていう、火を炊いてるっていうことなんだとしたら素晴らしいなと思って今日使ったのに紹介するの忘れました。なんたること、ごめんなさいね。とっても野生馬に合いました。バランスのいいきな粉でした。ちなみに大分とか、九州の方々が食べるきな粉っていうのはもう少し入りが濃いものが多いような気がする。ちょっと深めの入りで粒感が結構あるきな粉っていうのが九州でよく出回ってると思います。でも今九州のきな粉持ってなかったのね。だから高知県からこんばんは、こんにちは、やりました